あれ、ちょっと待って。いや、バグってんじゃん。今回やりたいことがあって、段角のね、フレンド募集をね、やりたくてやっていくんだけど、もうね、いきなりね、ID 載せちゃいたいと思います。いくよ。3、2、1。はい。どっかしらにね、ID が載ってると思うんだけど、はい、説明していくんだけど、もう意味わかんないよね。ID 公開した後に、注意事項を説明するっていうね、普通逆だよね。運動会のさ、開会式の時もさ、開会式？開会来たんじゃん。いや、身を払って。で、今回は、マックスフレンド、99人、募集していきたいと思います。あ、まず説明しようか。あ、まずね、フレンド申請のやり方なんだけど、この右上、このなんか歯車マーク2つある、大きいのと小さいの、ドラえもんみたいな形した、右上のやつを押していただくと、こうやってね、フレンドっていうのが出てくるんで、ここを押して、まずね、このフォローしてる欄とフォロワーしてる欄っていう、フォロワーしてる欄 フォローしてもらってる欄かっていうのが出るんだけど、基本的に、俺のことをフォローしてくれた人をフォローする的な感じに、の扱いにしていこうかなと思います。で、検索仕方が、ここのね、右のところの検索っていうとこを押すと、ID 検索でできるんで、ここで押してね、俺の今、表示されてる ID 打ち込んでください。で、段角のね、このゲーム上、フォロー数はともかくね、フォロワー数がね、限られてるんですよ、これ。なんで、ID をね、公開してしまうと、もう自動的になんか優先順位はもう先着順になってしまうっていうことをね、ぜひね、理解していただければなと思います。ただね、少しでもね、こういう不公平さ的なのをね、なくしたいんで、ログイン日数がね、7日前以上の人っていうのは、こちらからね、フォロワー限らず削除させていただこうかなと思います。なんでね、削除するかっていうと、削除した分、空きが出るんですよね。で、その空きが出る分はどうするかっていうと、定期的に俺のことフォローしてくれてる人の中から、ランダムでね、こちらからフォローさせていただく形にしたいと思います。なんで、もう実質もうなんか無期限みたいな感じの意識でいいのかなと思います。ただね、先着順の方がまあ有利になるよねっていうのは理解してください。でね、フォローとか、あとフォロワー外された場合っていうのも、再度ね、俺のことをフォローしてくれれば、ワンチャンね、またフレンドになれる確率があるんで、ぜひね、外されたよって、7日以上経過して、俺から外されたよって人も、また再度ね、申請というかフォローしてくれれば、ワンチャンね、リフレンドになれるって可能性があるんで、ぜひね、フレンドになってください。で、あとね、ちょっとマニアックな話にはなるんだけど、いないと思うけどね。いないと思うけど、変なプロフィールとかさ、名前の人っていうのは、もう無条件でね、こちらから削除していただこうかな、していただこうじゃないや、させていただこうかなと思います。まあ、変な人とはね、俺も関わりたくないんで、もうさよならグッバイ宣言ってことで。はい、まあ、こんな感じでね、フレンドの、概要的なものと、注意事項を説明していきました。本当にね、俺の動画をね、普段から見てくださってる方でも全然いいし、この動画でね、俺のこと知ってくれた方もぜひね、気軽に申請してくれたらなと、申請っていうか、まあ、フォローしてくれたらなと思います。まあ、今回はね、こんな感じで終わろうと思います。でね、この動画を通してね、最後にちょっと言いたいことがあってさ、今日の俺めっちゃ真面目すぎん？